アイマーとかも懐かしいですね。ダイレクトならなかったのか。バカした。バカしましたね。あら。あっぶね。あっ、うわ、せっかくのチャンスをやらかしました。アウトじゃない。よしよしよし、でかい。泣け分っすな。よし、よしよしよし、次勝てれば。でも大概クレイになる。お、ワンちゃん。あ、おかえりなさい。あっちの方見てたんですね。コメントされてました？アンドロイドやったこと言ったんですか。まあ、アンドロイドの方は確かにきついと思いますけどね。あ、よし、あー、そっか、ノクバがきついんで、やっぱ穴でですよね。あぶね。お、ちょうど100。一応ランカーですよ、ランカー。はい、くれー。
安定のプレイ。でも瞬間移動キャラってあれ、まあ、強いの愛車。でも結局あーフランスか、フランショって、あフランの方がいいんすかね。フラン行ってみましょうか。サラミ、いやでもサラミなんだかんだ強いですけどね。確かにサラミは強いと思いますよ。なんだかんだ強いです。強いんですけどきついです。あれ靴何にしてたっけ。え、あと靴か5日のありました。あれどこだ、わからない。あ、55ってことですね。 OK、 明日ちょっと課金してガチャを回そうかなと思うんですよね。あのギアガチャ、まあどうするかわからんすけど、そういえばこれあれなんですよ。これもこっちで行きますね。ペナティブスイングエリアが広いのがいいんですけど、スイングエリアが広いキャラがもう銀さんしかいないですからね。銀さん対いやまだ、あ上がってる。いやまだまだいりますよ、まだまだ。つまんないって言ってもかい、つまんないって書いてやってるってことはでもやっぱ面白いってことですよね。でもなんだかんだ配信とか見に来たりとかしてるんで、でもやっぱりなんだかんだ好きなゲームってことですよ。あの嫌いなゲームとか絶対見に来ないんで、全く興味がないゲームとか新キャラあげませんあのルーンめっちゃ集めたら褒めてもらえると思います。あ、新キャラっていうのはあの来てない新キャラの古いやつってことですね。あの最新のキャラではなくて、一応チームに確かにリンクをつけたらあの使ってたらあのあれですよ、褒めてくれますよ。いつもきっと褒めてくれって呼んで、きっと褒めてくれますよ。ディーン嫌いまあでも正直あのディーンのなんだかんだ剣がうざくて、まあ嫌いでしたね。なんかが嫌いはひどい。あー、なるほど。あ、確定チケットの方にするんですね。10枚ではなくて。あ、そうか、なんだかんだそれ、メアと仁王とあれで30枚手に入りますもんね。あ、確定チケットの方のキャラクターがあんまり持ってなかったって感じですかね、そしたら。あー、なるほど。OK です。まあ確かに強いキャラは一応多いですからね、あの確定チケットのところ。あんまり持ってなかったらそっち狙った方が確かにあれですよね。10連したって正直ほとんど爆死、星一体も出ないことが多いぐらいですからね。そう、限りなく低い。本当に低いっす。
だって200連回したの新キャラ2体とも1回も降ってこないんですよ。マジでクソっすよね。あ、絶対嬉しいですね。それは嬉しいと思います。でしかもメアとか大体の人が持ってる可能性高いキャラクターですからね。まあこれで光の王対策がなかなかできなかったらちょっと意味ねえってなりますけどね。あ、ちょっとラグかったよ。オラッキーでかい。あーお前か。いやウォルタも結構きついっすよね。あ、でも結局フラン使わなかった。あれフラン使った方が良かったんすよね。そういうのはあら、あら電話が鳴ってしまったんでちょっと今日はやめましょうか。あ、やば、ロブの煙。お、ラッキー。あ、封印されとるやん。おお、遅かったんやろか。あれ、なんで減ってんの。あ、そっか、忘れてた。いや、あれはマジでやらかしましたね。あれ速攻で撃ったら撃ててましたもんね。オルタナでノックバックもあったんすね。ノックバックしましたけど、いや久しぶりにクレイト勝てた。もうルイボシティさんしかいなかったんじゃないですか多分すいませんね長々と。でですよね、すんません。ほんと せっかくかまったとまったんで勝って終わりたいですが、2300 マジか。いや、いや化け物の方が来ましたね。これはいや、めっちゃ頑張ったと思ったんすけどね。これ絶対粘られますもんね。あー、クソボレした。
うまやっとミスった。すっげえ、めっちゃ粘られますね、ほんま。よしよしよし、すいません、ホルトします。ホルト、やっべ、全然粘れなかった。あれマジか、取れんかったんやけど。結構頑張ったんすけどね結構頑張った気がします。頑張ったと思います。頑張ったんですけどダメでした。いや最後取れたと思ったんすけどね、なんかダメでした。すいません、ちょっと今日タウンの人 と, ちょっとダブルソシオや寄ったんで、ちょっとこれで押したら終わりますね。すいません、長々と最後ありがとうございました。